走って走って。なんかあんまり普通の雨と変わんねえ。さっきすごい音で走ったんだけどな。まだ今の時間帯は台風の目の中には入らんやろ。どうなってんのか知らないけど、わあ風が強い。あそこはひどいな。ちょっと雨でこうなんか風で雨が動いてる感じはするけど、これ携帯が古いからかな。なんかこう動いてるように見えません？雨がこうなんか動いてる感じに。おお、すげえ。これ目の中入ったかな。まだよね。違うよね。気を移してた方が分かりやすいんだろうか。よいしょ。彼岸花知らんがな。そんなこと言ってる場合じゃないんだよな。すごいな。さっきの風と比べたら小さいなこれ。水がすごいことになってる。すごいことになってる。すごい。これでも入ってくるからね、雨が。
が動いてるね、やっぱ。すげえな。風で腕が動く。まだそんなにあれじゃないな。第2回目を移します。